あの要は何がしたいんだこいつはっていう部分はい、もう率直な親目線な感想です。親目線、親目線ですね。新しい楊が豪の技を使いました。ショートレンジラリアット。そしてまさかこれは六本デバイス。六本デバイス。ストロング。ニュージャパンワールドナウということで本日のゲストは YTR 矢野徹選手に来ていただきました。ありがとうございます。いやー、はい、スーパージュニアタッグリーグ3大会目でございます、はい、本日後楽園ホールは A ブロック B ブロック両方のリーグ戦があったということなんですけれども、はい、得点状況がこうなっております。 A ブロックドン1位がですねウォードックス4-2ということで、他にですね、田口選手、ダイヤ選手、そして LIJ、TMDK、そして、ハウスオブコーチャーが続いているという状況でございます。はい、そして B ブロックはこちらになっております。ドン !1 位がですね、同じケオスであります。ヨウ選手、そして6キロメロ選手が4-2ということで、はい、他、4チームが続いているというこの状況なんですけれども、いやー、メインイベント。はい、どうでした、同じケイオスのヨウ選手の変わりっぷりから。変わりっぷりというか、なんかあのヨウが何がしたいんだこいつはっていう部分はい、皆さんが思ってる部分、はい、なんかそのなんかこう少しだけど何パーセントかが見えたなっていう、見えてきたんじゃないかなっていうのが僕はもう率直な親目線な感想です。親目線、親目線ですね。いやでも今日最初からですね、あのアキラ選手の気持ちというか、はい、そうですね、気持ちも、すみません、南側ダイブしてましたしね、はい、いや、とんでもない中、やっぱこう、ちょっと、楊選手が途中なんかもう、やられながら、胸、内出血させながら、なんかもう、ヘラヘラ、なんか怖かったっすね。なんか、あの、何だったんですかね、あのね。何なんですか、楊の中に何が。何ですか、あれ。なんだ、あれがだからもう、楊が、まあ、六本木バイスを名乗ってるところに僕はポイントがあると思って、六本木3、まあ、バイス、3K、はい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 、ね、3K としては、まあ、ヨッキは監督としていた。言いましたね。で、これもう、ヨウが成長したからバイスなのか、ヨウが望んでバイスなのか、ここはまだ見えてないとこなんですけど、はい、なんか今日のこの、ストロングゼロで勝ち星を取ったところに、はい、なんか一つのこの道というか、そうですね。はい、彼らの気迫というか見えたなと思うんですよね。 3K で使っていた合体技、そして6本バイスで使っていた合体技をパートナーが変わるど、はい、この2人がなんかこう生まれ変わらして、はい、そしてそれでフィニッシュも取っていくという、そうですね、はい、この2人のなんか新しいこっちに進もうかなっていうところが少し見えたような感じではありましたね、はい、いや本当ストロングゼロ、いやあれは痺れましたけども、痺れましたね、はい、だとんでもない試合内容でございました。そしてセミもまたこれとんでもなかったんですけども、はい、今現在 TMDK かなり勢いがあります、はい、IWGP 世界ヘビーを取ったザック選手率いる IWGP タッグストロングタッグを取っているマイキーシェイン組もありますし、その中でロービン選手藤田選手の勢いがすごかったんですが、ウォードックスの強さ何ですか、あの筋肉とか怖いぐらいの強さでしたね。ちょっとあれで倒せないとなるとどうやったら倒せるんだぐらいの、ね、そうなんですね、そのあの2人を見てると勝ち筋が見えないっていう、はいはいはい、非常に感じるんで、これを切り崩すのはいつも言うんですけど大変だなと思いますよ、ね、そうですね、はい、あの TMDK もですね、藤田選手がノノーススペシャル行って、はい、ロビン選手がパートナーをオンミラーで捕獲したっていうのがあったのが唯一というか一番のでかい勝機でしたよね、はい、そうですね、その後も何回も勝機はあったんですけど、あったんですけど、粘りに粘ってかなり藤田も頑張ってたと思うんですけど、いやかなりもう藤田選手22歳であのレベルってとんでもないですね、信じられないですね、はい、いや本当にこの今 TMDK 負けてなお凄まじい勢いがついてるんじゃないかと、はい、言わしめた、そういう内容でございました。そしてやっぱこの参戦してくるこの新しい外国人選手、はい、もうオーストラリアから来たロンドンとパリってのもいますし、はい、もうなんかわかんない、渋滞してます、渋滞してます、オーストラリアから来たロンドンとパリ、ロンドンとパリです、
そしてあとロビー X 選手、はい、今日ねこのチームどちらも負けてしまったんですけれども、はい、でもちょっとこの日本にアジャストして合わせてきてるの で、 そうです、ね、また楽しみですね、はい、この後楽園を非常に楽しんでるって言い方あれかもしれないですけど、後、はい、楽園を感じてるっていうのをなんか見て感じ取れましたね。そうね、我々もなんかこれここに来たかったんだっていう、はい、思いの強さを感じました。感じました、はい。そしてもうキラキラに輝いているドラゴンダイヤ選手と、はい、そこにこう引っ張られている田口選手、はい、もう本当に明るいチームですね。明るいチーム。なんかあの会社の上司と部下みたいな。おじさんなんかおじさんに付き合ってる。付き合ってる。可愛いあの若い子で。もう持ち上げ上手だ、はい。はい。そんな感じがしましたけども、今日ものすごい激闘だったんですが、明日もですね、はい、まだリーグ戦。A ブロック、B ブロック、両方組まれております。セミファイナルは、今日メインを務めましたロッキー選手、ヨウ選手は、ロビー X、石森選手組と戦います。メインイベントは、はい、その TMDK、藤田選手、ロビー選手が、武士選手、ヒロム選手と戦うということなので、ちょっと明日もとんでもなくなりそうですね。いや、今日の戦いをね、見てというか感じて、さらにやってやろうって思ってると思う。いや本当そうですね、はい、やっぱりこう1個チーム抜けてきたりすると、はい、必ずマークしてくるっていう、そうですね、とこ増えてくると思いますんで、はい、引き続き皆さん、はい、いやあの目を離さずにですね注目していってほしいと思います。それでは最後にですね矢野選手、ニュージャパンワールドナウをご覧の皆様にメッセージがあればお願いいたします。メッセージはありません。メッセージはありませんということで、それでは皆さんスーパージュニアタッグリングについてこい。